さあ本日も牧場物語やっていきたいと思います。春の月6日ですね、金曜日やっていきましょう。いやようやくね2年目に突入しましたよ早いな、2年目突入よ。1年目あっという間でしたね。さあ犬とか猫たちを起こしていきましょう。いつものルーティンで、今日はですね、まあ、何をしていくかというと、ぶっちゃけ決まってないです今日はね決まってません。ただね一つ悩んでるところがあって、何を悩んでるかというと、家の増築と、あとはね水耕プラント、どっちを優先的にやっていくべきか、そこを悩んでいるところなんですよ。家についてはですね、見ていただいたらわかると思うんですが、今大きな家に住んでいます。2階建ての大きな家ということで、こちら次増築すると確か豪邸になるんだっけな、次豪邸で最後になるみたいです。そういったところで家の最終強化か、それともね水耕プラントが、今めっちゃ悩んでんだよね。で、水耕プラントと家の最終強化って、オリハルコン鉱石を使うんですよ。まあ、厳密にはオリハルコン鉱石のインゴットをね、使うわけなんだけど、このね、オリハルコンのインゴットがね、なかなか手に入らないんですよ。まあ、一応ね、効率的に手に入る方法っていうのがあるんだけど、それでもね、結構大変なんだよな。効率的に集めてても、なかなか難しいんですよ、これが。まあ、ただの作業芸だから時間さえかければ、なんだかんだ言って99個とかすぐに集まると思うんだけど、それでも結構大変なんだよな。なのでやっぱり優先順位をつけるべきかなと思っていて、どちらを先にやるかっていうところです。ちょっとねせっかく道具屋に来たけど、そっかそっか、まだやってないのか。8時にならないと開かないんだね。お飯食ってるね、にゃん、おはよう。おー何食ってんのお前ら。レンジャーの仕事は朝が重要だ、毎日大忙しだよ。これさ確かね、飯の内容がみんなね、なぜか一律で魚なんですよこれ。なんかさ、みんな魚食ってない？みんな魚食ってますよね。カレーとかパスタとか食べないんかな。なんかこれって理由あるんすかね。はい。ってことでドアップですよ。飯テロですね、飯テロ。飯テロ動画だな、新手の。で、まあ、8時になるまでちょっと待っときましょうかね。え、これ8時で合ってるよね。てかさ、家の中よくできてるな、これ。よく見てみると。すごいよな。こだわりを感じるわ。そしてさ、一つ突っ込んでいいですか？ここね、ラグ引いてあるじゃないですか。で、そこの上に、まあ、家具が配置されてると思うんですよね。まあ、例えば本棚であったりとか、デスクであったりとか、こういったものが置かれてるわけなんだけど、皆さん、自宅のレイアウトってもうされましたか？驚くことにですね、なんと、自宅のレイアウト、ラグを置いてしまうと、ラグの上に、こういった形で家具を置くことができないんですよ。え、なんであれできないの？バグなのかな？仕様なのかバグなのかわからないんだけど、例えば、住民の家でも、ラグの上に、物を置くことができないんであれば、すごくね、納得いくし、それは仕様だなと思うんですよ。まあ正直ね、納得いくかどうかで言うとちょっと難しいところだけどさ。けど普通に考えておかしいよねっていう。でまあ自分の家ですと、ラグの上に物を置くことができないんですよね。ラグの上に物を置くことができないって割と違和感があるんだけど、やっぱりラグの上にこうやってね、デスクを置いたりとか、本棚を置いたりとかしたいじゃないですか。で、レイアウトもすごく自然だと思うんですよ。けどね、ラグの上に物を置けないとなると、結構制限されちゃうしさ、レイアウト考えるのがすごく大変なんですよね。なのでね、ぜひそこを改善していただきたいですね。まあ、バグなのか仕様なのか分かんないけどさ。どちらにせよ改善必要だわ。で、おう、ここは大工屋だ。今日はどんな要件だいってことで、この大工屋のナイジェルさんに話しかけると、自宅の増築だったりとか、牧場施設の開発、牧場施設を買うことができますと。で、それプラス家具を買うこともできるんですよね。で、ここの大工屋なんだけど、全体的に家具の値段は高めになっております。1万ゴールドを超える家具もありますから、結構高いんですよね。ちなみに僕は、この間新たに追加されたこの食器棚を購入しました。かなりおしゃれですよね。いろんな食器があれば料理も楽しくなる。自宅の床に置くことができる。目の前で染料を使えば色を変えられるということで、このゲーム染料で色を変えることができるからさ、結構ね、重要なんですよね。うん。まあ、厚盛りでも色を変えることができるから、皆さんお馴染みではないかなと思います。そして自宅の増築ということで、増築をしていきたいわけなんですけど、豪華な家の条件としましてはこのような形になっております。まあ言ってもね、正直オリハルコン以外はかなり楽だと思います。木材系も金のインゴットも、まあそこまでね、入手が難しいってわけじゃないからさ、普通にやってたら簡単に手に入るんで。やっぱり問題はオリハルコンなんですよね。貴重なオリハルコンをここで20個使ってしまうっていうのは結構辛いところがあるんですよ。そしてこの豪華な家にするとどういったメリットがあるかというと、1階に新たに部屋を増築ということで、簡単に言うと1部屋増えるわけなんですよね。そして最大級の冷蔵庫で料理が大いにはかどると。なので冷蔵庫の枠が4枠に増えますと。そしてペット4匹同時に飼うことができる。こちらが追加される機能になっております。まあ言ってもね、正直
うん、まだいいんじゃないかなと思ってるわ。なので個人的にはやっぱ水耕プラントをね、優先的に修復していこうと思っています。今のところは。で、その後に豪華な家でいいかな。まあ、正直ね、実用的ではないんでね、豪華な家にしたとしても。家をでかくしたとしても、何か新たにイベントが発生したりとか、できることが増えたりとか、そういったわけではないし、僕はね、ウォントとマストだと、ウォントだと思ってるんですよ。なのでね、水耕プラントの方を修復することをね、皆さんお勧めします。まあ豪華な家に住むって言うのもいいけどね。まあここはね、本当に余裕があればって感じでいいと思うよ。そもそもさ、今大きな家に僕住んでるわけなんですけど、2階建ての。まだね、全然家具の配置とかも決められてないし、家具も少ないし、全然ね、部屋のレイアウトに着手できてない状況なんですよ。そういった背景もございまして、さらにここから家でかくなったとしても、どうしようもないと思うんだよね。なのでやっぱり水耕プラントがいいのかな。まあそういったところで、オリハルコン鉱石の効率的な入手方法であったりとか、木材の効率的な入手方法、そちらについての動画は別途投稿してるので、もしよければこれを機会にチャンネル登録して、そちらの動画も重ねて見ていただければ幸いです。あとはそれ以外にも効率的に好感度を上げる方法だったりとか、結婚候補の大好物一覧だったりとか、あとは牧場レイアウトの動画だったりとか幅広く上げておりますので、ぜひねよろしくお願いいたします。はい、ということで次ね買っていきたいものがあるんですけど、何を買っていくかというとですね、白色の染料、こちらをね買っていきたいと思います。で、なんでこれを買っていくかというと、これね、かなり重要なんですよ。で、30個買っていきましょうか。で、なんで重要かというと、クラフトで、とあるアイテムを作るのに必要になってくるわけなんですよね。で、これがね、かなりの倍アイテムなんです。そうなんですよ。ピクニックテーブルです。これね、めちゃくちゃおしゃれなんで、こちらを作っていきたいと思います。で、こちらをね、とりあえずまずは作って、次回の牧場整備動画で配置していきたいと思います。ピクニックスペースみたいなものを作りたいですね。では2つ作っていきましょうか。よっこらせ。さあ2つ作っていく。まあ、立派な木材をねちょっと多めに使うっていうのが痛いところなんですが、まあまあまあ真面目に木こりをやっといたら、でしっかりと好感度も上げていきましょう。おっさんとも好感度をしっかりと上げていくと。お、リーンちゃんおはようございます。おい、表情見えないね。視点が悪いね。ってことで、リーンちゃんは結婚候補なので好感度も上げていきます。まあ、結婚に関しましては今のところね、2年目の秋以降予定してますね。まあ、秋ぐらいに結婚できたらいいんじゃないかなと思ってます。まあ、結婚についてものんびりでいいんじゃないかな。そんな焦る必要ないからね。しばらくは独身貴族を味わっていきましょう。今日は仕事だっけ？休みだっけ？はは。ま、ニートか、ニートみたいな発想だな。発言がニートやで。お、ジャコポの弟みたいな子いるね、マイキ。これさ、一瞬俺ジャコポの弟かと最初思ってたから。オレンジホテルなな、泊まっていいよ。マジか、ホテルに誘われたわ。ホテルねー、けどホテルっていいよな。非日常的でさ、ホテルに泊まるか。あ、なになになに、なんかイベント発生した。おお、どうした？釣りが珍しいか。ああ、別に珍しくはないと思うけど。君さ、よく釣りしてるよね。釣り趣味なんかな。まあ、良い。見ておるのは勝手だが、魚を脅かさぬようにしておるのだぞ。わしが釣りをする姿を物珍しく見ていく者はおったが、隣まで来たのはそなたが初めてだ。確かに。だけどさ、釣りって楽しいと思うけど、釣りをしてる人を見るのが趣味な人ってあんまりいないと思うよ。釣りするのが趣味な人はいてもね。もしやそなたも釣りをたしなむのか。いや、たしなむって言うほどでもないけど、まあ、やるかやらないかで言うと、まあ、やってはいるかな。たまにやってますね。結構やります。あまりやりません。ああ、じゃあ結構やります。そうか、そうであろうと思った。わしが釣りを始めたのは、この町に渡ってきてからだ。お、なんか改装が始まりそうだな。国では多忙の身であったが、こちらにいると実に気が休まる。おぉ、エンジョイしてるね。最近流行りのファイヤーってやつか。俺もファイヤーしてえな。てかファイヤーって皆さん知ってますか？どうやら今日も来たようだな。なになに？そんなところに隠れておらずでも姿を見せるがよい。にゃーおー。お、これは、猫が、おそらくわしが釣る魚でも狙っておるのであろう。姿は見せぬが昨日も来ておった。今はおとなしくしておるが、いつ牙を剥いて襲ってこぬとも限らん。いや、猫は襲わないでしょう。大丈夫でしょう。多分。まあ、野生の猫はちょっとわからないけど、ただ飼い猫はまあ大丈夫よね。そなたも気をつけられるが良い。まあ、野犬に襲われるっていうのは、まあ、たまに聞くけど、野生の猫に襲われるっていうのはあんま聞かないよね。うん。まあ、野犬はね、かなり怖いけど、まあ、猫は大丈夫じゃないかな。まあ、どうなんだろう。まあ、凶暴な猫は凶暴だろうし、ちょっと怖さはあるけどね。はい。まあ、そんな感じですと。はい、ということで、今日の動画このあたりで終わっていきましょうか。まだチャンネル登録お済みでない方が、もしもいらっしゃいましたら、ぜひ、これを機会にチャンネル登録して、これからも動画を見ていただければ幸いです。